さんからワッタワンダフルワールドの宣伝していてって言ってるんですけど、うん、でちょっと他のパーソナリティうちのスタッフに宣伝するときポートリバズってるって言ってねって言ってるんですけど、なんかコメントあります、うん、なんか意気込みだったりとか。意気込み、もう夢の夢の夢だった、はい、ワッタワンダフルワールドモンパチフェス、はい、夢じゃない叶うよみたいあ、見たいな、わかりました、じゃあ伝えておきますそれ、はい、はい、土成さんがから、はい、来て、うん、あで、まああのメールの内容そうだったの？どうですあのメールの内容そうだったの？いつの？なんか、土成さんからメールが珍しく来てたけど前んここさあー、そうですそうですそうです中見てなかった告知してみたいな告知してみたいなやつであ、そっかそっか、塚さんのにもあれなってたよ。そうそうそう、始まってない、ライブを返し、あれあれ始まったのに切れた、ね、切れてない、その残り40秒で返します。よろしくお願いします。はい、お願いします。チーン先週チーンがなかったからちょっと調子悪かった。立つのどんどん、長袖じゃないし、長袖じゃないし放送開始20秒前、七分袖だし、六分か、寒いですよね。寒かったね、うん、気持ちいいぐらい、私はやっと扇風機だけで寝れるようになってきました。あ、確かに。でもはい、始まるよ。5秒前、4、3、2、1。ポートリバーズの人生はポリバケッツ。一人だったかもしれないけど、立つのも今日出れるってから、来週と間違ってたさ来週はちょ、あ、来週僕いないんで、はい、すいません。来週キッサいる、あ、今私は言いますので大丈夫です。なんか2回1人の時2回ともひろきさんだったから、ええ、今ひろきさん、いや、1回僕、あ、1回僕だった、はい、あ、そっか、ひどひどい1回、そっか、歌った時がひろきさんだで、次キッサーがやってくれて、で、また次ひろきさんだったから、立つのは3週間ぐらいキッサーに会ってない時があったんで、そうそうそう、会ってなかった、はい、ちょっと寂しかったんじゃない？いや、痩せてるかなと思痩せてるかなと思ったけど、一緒だったキッサー。沖縄でこれぐらい結構強さ、あれだから内地やばいはず、国神で18度だったって。おお、まあ、20度切ったら寒くなるもんね、風強いし。那覇で21度だったな。アーチの帽子、これふわふわもこもこです。今日はちょっと、うん、頭が寒いからもこもこにしてみた。タツノの帽子もかわいいな。あ、これは本編でいい本編でびっくりだよ。アーカイブとかで見てくれてたらいいけどね。なんでワッター出ること知ってたの、ひろきさん。そういえば。もうだってあれさ、まあ、発表されてるから。発表されてるから。そうか。注目のフェスだもん。だからさ、先週とかさ、はい、先々週とかさ、言いたかったけどさ、まだ言えなかったんです。言えないわけさ。あ、じゃあ後でもうちょっとパンフレットゆっくり見てみると、データが来てたはずなんですよ、僕。キサ、日曜日仕事休みでしょ。日曜日ですか、うん、特番がなければ基本休みです。じゃあ休みだ。そうですね、今月は26日が出勤ですね。じゃあ日曜日休みだ、今週。ポートリバースの時見に来て。終わったら、ワンドフルワールド。え、どこでやるんですか。トレサック。あれじゃないよ、魂の叫びを聞けじゃないよ。ああ、親父ロック、親父ロックじゃないよモンパチフェス、2時から自分たちの出番は。ああ、2時から、2時から来るかな。僕ですか、うん、行くときちゃんと行きますよ失礼します。はい、帰ります。ポートリバーズの人生はポリバケツ。はい、こんばんは。11月に入りました。うん、11月入って今日寒い、寒いっていうかいい感じだね。沖縄言ってもいつ、いつ言ってもいつ、いつ
いつ11月2日だから yes, いつ あちょこれぐらい涼しい感じが過ごしやすいな。寒くもなく暑くもなく、なんか21度ぐらいでしょ最低が。そうっすね。で24度ぐらいなんだけど風が強いから。今日何回目、何が第何回。はい、ポートリバーズの人生はポリバケツの時間です。今日は35回目じゃないね、嘘ごめん36回目、30のサブローの2だ、サブロー、はい、全国のサブローさんおめでとうございます。ポートリバーズ36回目なんですね。はい、ギターの辰野です。ボーカルあさみです。今日も1時間ゆるりとお付き合いください。お願いします。まずはね、うん、まずはいろいろ報告あるんですけれども、はい、やっぱ一番の皆様に報告したい内容というのは、宮國辰野誕生日迎えまして、いつの話よ。10月22日だったんですけれども、前の放送の時に言えばいいのに。そうなんですけど、いやいや、でおめでとうございます。いやもう一番のあれなんですけど、僕の中では、はい、うん、先ほど妹からちょっと落ち寄ってっていうことで妹に会いに行きまして、はい、そしたらですよ、お兄ちゃん誕生日おめでとうということで。超優しいね。そう、この年になってまでも兄弟から誕生日プレゼントがもらえるなんて。そうなんですよ、そしたらこの帽子、うん、この帽子をプレゼントしてもらいまして、見せてごらんカメラに。見えますかね。もうちょっと下じゃん。ほら超かわいい、これですよ。うちの妹が買ってくれたんですけど、うん、これあつさんがだよ、あつさんが働いてるところで買ってくれた。あ、ちびっくりした。だからさ見て、うん、あ今日なんか見たことないキャップかぶってるなと思ったわけ、立つのが、はい、で最初横しか見えんかったから、まあ、黒になんかワンポイントか何かの帽子、新しいの買ったのかなとかって思ってたわけ、うん、で正面から見たら、はぁ、あ、ビートルズやんけ。そうだよ、はあ、これあっちが SNS でアップしたキャップじゃない か、ね、コージロイの。それをうちの妹が見てて、はあ、あ、かわいいっていうことでこそって買ってるみたいで、でそれも知らなかった。はい、だから今日ラジオの時にこの帽子かぶってあっちさんの反応を伺ってって言ってて、いや相当びっくりしたよ。なんか、うん、普通にパッて見て、あ、ローキャップも似合うさと思ったわけ。はい、はん、待って、マンソー来たと思ったわけよ、うん、そしていや立つの見てないし、来たら売り場に来たらあっちにあっちのとこ来るさ、来て遊びに来たよみたいな。はいはいはい、でもそんなのもないし、行きません。あ、じゃあどっか違うところで買ったの、まあこれは中古じゃないから、うん、お乳だから どこかででも違うなと思って。そっか、妹が、まあ確かに妹がコメントしてくれてたから可愛い。さっきそれ言ったよ俺が。だからわざわざ買いに来てくれたんだね、お兄ちゃんのために。だからよ、あいついい妹だな。違う、あっちさ、これさ、まあ1ヶ月、まあ2週間ぐらい3週間ぐらい自分がこの売り場に並べてまだ残ってたら、アーチが買おうかなって思うぐらい一目惚れしたキャップだったわけ。あ、そうなんですか。まあまあ自分のお店の商品をそんなにアップすることないんだけど、はい、あ、やばいこれ可愛いと思ったら。買います？これ。いや買わないですよ。あんた妹に失礼な。そして妹に入ってから。いやでもさ、ちょっとさ、ちょっとというかだいぶ嬉しい。あ、本当。あ、これなんかおしゃれないい感じの人に被ってほしいなとか思うさ。まあ、あっち帽子担当だから、はい、これ帽子並べながらいろいろこの根付けとかしてるときに帽子に対する愛着も湧いてくるわけ。どんな人が買うんだろうとか。ほうほう、どんな人が買わなくてもこのなんか試着っていうか、うん、あ、こういう人こんな帽子かぶってみるんだとかさ、はいはい、こういう感じでやってたから。これ話長いな。いやいやいや、じゃなくて話長いな。辰野の妹はめっちゃおしゃれさ。おしゃれです ね。妹めっちゃおしゃれで、このコメント来てくれたのも嬉しかったんだけど、まさかそれを、しかも超いっぱいあるんだよ帽子、はい、超いっぱいある中からこれを、しかもこれ1点しかないわけ。うん、もういい、それを見つけて長いな。お兄ちゃんに誕生日プレゼントでってやってることすごくない？優しい妹なんですよ。あ、びっくりだよ。こんな、またこんなところでこの帽子と出会えると思ってないからさ、はい、これから一人で興奮してる。これからも僕の妹よろしくお願いします。だから、はい、そうだよ。いやいやいや、そんな話より、いい妹持ったね。まあ、まあ、辰野の誕生日に、うん、誕生日プレゼントを妹が、優しい妹がこうやって買ったよっていう話はすごいいいことなんですけど、うん、それより何より伝えたいことがありまして、うん、はい、皆さんに、はい、なんと、まあ、知ってる人は知ってるかと思うんですけれども、
ポートリバーズ、今週の日曜日11月の7日6日ですよ。6日です、ごめんなさい、11月の6日日曜日What the Wonderful World 2016モンパチフェスに出場決定してます。イエーイ、もうやばいやばいな、やばいです、やばいなこれ。いやいや、しかもですよ、半泣きどころじゃなかったよ。ちょっと前はさ、あの僕なんか、うん、あのポートリバーズ自体はライブが前回手だこ祭り以来なんですけれども、うん、この手だこ祭りもめっちゃ嬉しくて、その時に、うん、確か、うん、モンパチフェスも出たいとか言った記憶がある、うん、だから、うん、まさかね、こんな形で夢が叶うとは、なんか素晴らしいな。そう、しかもこのバンドを結成してポートリバーズの、はい、みんなそれぞれ夢を、うん、あの書いていったさ、はい、何したい、書きましたね、モンパチフェス出たいって書いたさ、僕が書きました。あっちもフェス出たいとか、僕ワッターって書いたんですよ、うん、モンパチフェスというか、すごいよね、ワッターに出たいって言って、だから、うん、もうこのあっちは立つのはポートリバーズが初めてのバンドだけど、はい、ね、まあ、三振タイガースっていう、あ、そっか、ユニットみたいなのとか、三振のね、はい、でもアチは24の時からホイフェスタっていうバンドして、はい、その時からもうなんかあのフェスとかっていうのは、まあ、うん、もう自分にとってはスケールでかい話だなと思ってたんだけど、はい、こう密かに夢には見てたわけ。でもなんかホイフェスタ時代も、うん、フェスはいくつか出てるんじゃないですか。出てないんですか。出てるんだけど、ね、うん、でこのモンパチがこの主催でやり出すようになってきた、あ、もう絶対出たい、いつかは出れたらなって親にも話してたし、はいはい、だから親も今喜んでるし、うん、なんか年取ってこうまたポートリバーズ結成してやり出したけど、なんかモンパチがいろいろ、まあ勝手な解釈なんだけど、はい、背中押してくれてる気がして、おなんかどんなにいい、ね、あの鉄マイハートっていう曲の歌詞にもあるんだけど、いくつ年を重ねてももう本当に夢を追っかけるだけ、損しないよ、いつか叶うよっていう、もう本当に鉄の心で、周りに何を言われようと、うん、なんかもうアーチは24からやってきて、これ今37だけど、なんか一番嬉しい出来事かな、音楽やるにあたって、なんか踏ん張って粘ってここまでやってきてよかったって、本当そうっすよね、ちょっとこの喉ちんこさんに感謝だし、はい、いろいろアチのケアをしてくれてる病院の先生たちにも感謝だし、うん、あ、もう本当に先日おじいちゃんの命日で仏壇あれした時におじいちゃんにも喋ったんだけど、はい、おじいちゃんワッター出れるよみたいな、この人仏壇に手合わせておじいちゃんに話してるだけで嬉し涙と直接会って、おじいちゃんなんだかんだずっと応援してくれてたから、はい、なんかもうすごいですね。ちょっと急に暗くなるのやめてもらって。いや、暗くないなんかテンションもちょっとなんかガーッと下がってきてるけど、それぐらい嬉しいわけ、この天国のおじいちゃんに喋るぐらい。じゃあ、空から見ててね、ちゃんと。あっち、カメラに向かって嬉しい顔してみて、めっちゃ最高の嬉しい、イエーイめっちゃ嬉しい、モンパチありがとうっていう。もう37歳ね、本当に37歳です。もう、いくつになっても別に夢は追っかけていいし、うん、このなんかいろいろ壁はあってももう踏ん張って粘って頑張っていこうっていう感じに、もっと頑張ろうって思いました。そうですね、ありがとうモンパチって直接本当に言いたい。はい、うん、これはまあ、実際モンパチさんからオファーが来たわけではないんですけどね、ただなんていうの、この会場スタッフ、うん、スタッフさんから声かけいただいて、なんかモンパチの後輩だからとか、あ、先輩だからとか、うん、あんなんじゃないと俺いいとかかなと思って、うんうん、もう本当になんかそんなコネとかなんとかじゃないですから、うん、それだけはしょっちゅう聞かれるわけ俺。あ、そうなんだ、うん、全然違う、え、俺どうせさっしーのやーとかって言われて違うよっつって、なんかだからさ、うん、本当に夢に見てたことが叶うわけで、うん、はい、でもう天気も大丈夫そうなので、いやもう本当に、まあ、絶対大丈夫なので、ただ昨日今日ちょっと北風ビュービュー強いけど、うん、どうにか風もちょっといい感じぐらいで収まってくれて、うん、日曜日迎えたいですし、まあ、実際は土曜日から始まるんで、うん、土日なんで、うん、まあ、土曜日から、うん、もっと言えば金曜日ぐらいから綺麗にパチンといい天気で、うんうん、最後の夏フェスって清作が言ってたんで、うん、
本当に日本最後の夏フェス盛大に盛り上げたいなと思います、うん、もう今年逃したらまた2年後だからね。そうなんです、2年後なんですよ。立つのじゃあ嬉しい顔してごらん。はい、カメラに向かってわった出れるよ出れるよ、嬉しい顔、人にはふっといて。全然なんだ、ごめんごめんごめん、終わったの。わかりづらい。 W やろうかと思ったけど、顔で多分眉毛が M、まあ、顔が M だったんだ、多分顔が濃ゆいから、顔が濃ゆい今日外寒いんですけど、めっちゃ室内が暑いんだけど、うん、俺そうだね、あクーラーついてないからじゃない、除湿みたいな感じじゃない。そっか、いやでも、いやもうそんなこんなでね、最高 にあのいい素敵な日になると思います。もう死んでも死にきれないぐらいの、おヤーマンヤーマンヤーマンチルダイヤーマンあチルダイヤーマンに一言言いたいんですけど、うん、あの僕今日昼チルダイヤーマン食べに行こうと思いまして、ラーメンね、はいラーメンなんですけど、ラーメン、あの前以前にですよ、ラーメンのこのテーマの時に話してたんですけど、うん、まあ、チルダイ行きたいとか言って、うん、で僕のあの親友のカーネーが、うん、今日ですよ僕に写真見せてきて、うん、昨日チルダイ行ったよっつって、いいなー、でこれ全然生きてないんだ、あのチルダイ自体は1週間で、うん、あのこのなんかテーマがあるらしくて、うん、いろいろメニュー変わるらしいんですよ、はい、週替わりで、うん、でめっちゃ美味しそうだ、アクサ、うん、俺今日那覇行くし行こうと思って、うん、行ったんですチルダイヤーマンさん、いいな、そしたら、うん、閉まってた今日定休日まさかの人員定休日なのかな、だからヤーマンが今日行ったよ、うつらが分かるよ、今日定休日だったのかな、チルダイ超ショックだったな、だからしかもそっからこれ昼じゃないですか、うん、で今8時なんですけど、うん、僕それから何も食べてないですからね食べ逃して月曜日と水曜日は今週は休みって、しかも来週から2ヶ月ぐらい休みなんでしょ、まあ来週もから休みなの、なんか来週から長期休暇みたいらしくて月曜日、来週の月曜日行きたいと思ってたのに、次の月曜日、あら、そうなんだ、だから残念、カーネーは火曜日に、うん、昨日行ってるんですね、もうちょうど間にバチって。ちなみに何ラーメン食べてたの、カーネー？家系ですね、家系のラーメン食べてましたね。調べといて、もう何回もこれ説明したから、ちょっと今何で家系と横浜系でしょ、そう横浜系、横浜家系ですね。いいねいいね、はい、いやいやいや、もうということでね、はい、終わった、ね、出演決まりましたんで11月6日、うん、僕なんかが14時からなの で、ね、ビーチステージでぜひぜひ皆様たくさんのお越しをお待ちしております。そう、今日モンパチもムービー流してたけど、はい、当日駆け込みも OK だよって言ってた、うん、清作があそこさ多分5万人ぐらい入らんかな、うん、すごいね、うん、すごいすごいね、はい、皆さん会場で会えること楽しみにしてます、一緒に楽しみましょう、はい、ということで、今日のメッセージテーマ、はい、スポーツ、スポーツ、まあなんちゃらの秋、なんちゃらの秋とかいっぱいあるけど、うん、スポーツの秋ということで、はい、皆さんからのスポーツのメッセージ、うん、いろいろお待ちしてます、はい、そして、お悩みがある方はお悩みメッセージください、勝手に解決します、はい、はい、そして、サイマル放送もやってます、はい、リスンラジオで FM ギノワンを選んで聞いてください。パソコンでお聞きの方は FM ギノワンホームページにも再生ボタンがあります、完全に同じ放送をお楽しみいただけます。スマホでお聞きの場合は無料アプリリスンラジオ、リスラジで聞いてください。全国のラジオ局から九州沖縄をクリック、 FM ギノワンを選曲して聞いてください、よろしくお願いします。この放送はヒューマンステージの提供でお届けいたします。すごい、初めてある見ないで言った。てか結構スラスラだって思ってるさ、アドレス言ってないからさ、あメールアドレスとツイキャスユーストリーム、そうそうそう、あ言ってない、なんかできたじらないけど言ってない、俺はずっと気づいてたよ、本当だ、どこで入ろうかな、でもめっちゃやばいやばいやばい、で今偉そうに言ったね、だからよ電車偉そう、恥ずかしい、やば恥ずかしい、死にださい、なんかめっちゃおしゃれして、うん、めっちゃおしゃれしてるけどズボン履き忘れてパンツみたいな感じよ今で、外出てイエーイみたいな、じゃあめっちゃおしゃれしてあれなのにチャックが開いてるみたいな感じじゃない、ズボンはもうあからさまさ、まあまあそうか、残り20秒で閉まります、はい、これいようね、一応これ分かるよ、これオーナー雄大生ってすげえ、学生がチルダイなんだ、鍵のオーナーも雄大生か、5秒前4 3 2 1
ポートリバーズの人生はポリバケツ。はい、さっきあのメッセージお待ちしてますとか言ったのに、あのアドレスを言うのを忘れてました。はい今日はカンペがないからスラスラ言えたと思ったのに、初めてカンペなく言えたのと思って威張ってたけど、あの重要なメールアドレスを言うの忘れてました。はい、アドレスこちらです。797@fmginowan.com、797@fmginowan.com です。ユーストリームとツイキャスも同時配信してますので聞いてください。はい、お願いします。ということで、スポーツスポーティーな、メッセージ来てますよ。今日のテーマスポーツね。はい、はい、いきますか。ポリコネームタイコッピー、ありがとうございます。こんばんは。アーチ、今日聞けないと思ってたけど聞けることになったからリアルタイムで聞いてるよ。1時間楽しもうね。はい、さてさて、テーマはスポーツ、うん、秋といえばスポーツ。うち年少の頃に川で溺れたことと喉のどっかの線は喉のどっかの線だったか、何かが細くて息の仕方がおかしかったんだって、うん、あ、川で溺れては読んでもらっていいですか。この2つの理由で水泳を習わされてさ、はい、6年スイミングに通ったのね。おしたら見事にいつか、あ、見事にいかつい肩幅になりましたわ。立つのと一緒やん水泳のせいなのかな。スイミングをやめた理由はバタフライができなかったから。バタフライできる？あれ全く意味がわからんて。昔はスイスイ泳げたのに今じゃ25メートルも泳げなくなってる。スタミナつけたらまた泳げるようになるのかな。アーチは泳ぎ得意って。ありがとうございます。アーチ泳ぎ得意。アーチも水泳通ってた、ずっとジャパンスイミングスクール。どれぐらい通ってました？アーチちゃんと選手コースの手前まで行った、うん、だ選手じゃないってこと。選手じゃない。選手コースってもうデージ泳ぐ人たちでしょ。だから選手未満ってこと。選手未満。でもめっちゃずっと泳、ずっとだったよ。足つけないで、あれプール1時間さ、はい、途中だけ一回なんかコーチが喋って、うん、なんとかかんとかだけど、もう足つけたら後ろからもどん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 来るから、はい、もうそんな感じでずっとあれだった。ちゃんと試験もあるし。そうか、そう、自由形とかなんとか。バタフライも得意ですか？バタフライも得意だった。おう、なんかもうひねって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 あれ1回に1回より、あっち2回に1回が好きだったの、バタフライは。その方が速いスピードが、まあ、バタフライ、あ、まあ、僕も、うん、専門学校の時に、うん、まあ、うん、ずっと1日に6時間ぐらいずっとプールの中にいたんですけど、うん、バタフライ、うん、やっぱりね、ちょっと難しいというか、うん、最初は慣れるまでは。そうだね、最初はね、はい、うん、ドーンドーンドーンパッ、うん、みたいな感じですね。ドーンパッドーンパッドーンドーンドーンパッ、うん、みたいな、うんうん、なんかバタフライですね。あー、なんか久しぶりに水泳泳ぎたくなりますよね。多分絶対泳げないと思うんだけど今は。はい、もうこの体をこうやってウェーブさせるさ、バタフライ。そうですね、あの頃は柔らかくてできたけど。わかる、今絶対無理だはず。わかる。なんかオリンピックで、オリンピック選手とかがこの人で水泳スイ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 速いの見てたらデージ簡単そうさ、はい、あ、私もこんなに早く泳げるかもってなんか変な気分になるけど、多分絶対的に今無理。平泳ぎは大丈夫だはず今。ただこのドーンパッてこの息継ぎするときあるじゃないですか、バタフライの、うんうん、これ本当のこのオリンピック選手とかってもちろんカメラが入るのも分かってるじゃないですか、うんうんうん、あの瞬間をカメラ撮られるわけじゃないですか、うん、意識してんのかな。しないでしょ、もうそこはなんかそこもいい顔みたいな、なんかいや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 、もうオリンピック選手はそこを意識したらもうかパーってやるとき横でパーやるか、ちょっと首ひねってパーってやるか。あ、まあ、そんなの考えない。そんなの考えないよ絶対。そうっすよね、コンマ1秒の世界ですもんね。そんなの気にしたらもう何もかもじゃない一応は。そっか、スポーツやってたんだね。あ、スポーツじゃない、水泳で肩幅がいかつくなったって。まあ立つのはでも生まれたてベイビーから肩から生まれてきているでしょ。肩が入ら出なかったって言ってた生まれてくるとき頭から出るじゃん。頭が大きいじゃないですか。で頭がうーって出てくるじゃないですか。そしたら、うわ、頭出てきたから、じゃあもうすぐだよお母さんみたいな感じなところで肩がバヒンってはまってしまって、これ本当のバランシー？嘘の話、嘘の話って言われてた
お母さんがこんな話聞くか。アーチに乗っただけね。そうだよ。なんか。ご飯わけないだろ。変な嘘話。本当にこんぐらい肩がさ、赤ちゃんの時あったらもう。だって、もう肩すごいもん、今日も。まあ、いつもだけど。顔がちっちゃいから余計だよ。はい。アッチさんの肩幅と同じ肩幅になりたいと思います。あ、今ね、ラジオを聞いてる人は分かってないけど、今この映像で遠近法を使って、これないじゃないですか。多分立つのが10メートルぐらい後ろに下がった、5メートルぐらい下がって、2メートルぐらいでしょ。2メートルそう、これでいいぐらいじゃないですか。肩幅ね、肩幅がもう、まあでも肩幅でかいのはいいんじゃない、ちっちゃいよりは。そうか、いろいろ便利じゃない。シャツとかもすぐシワ伸びるでしょ。どういうこと、かかった大きいから、別になんかアイロンかけてなくても肩がパツってなってるから全部シャツがピーンって伸びて、もうシワがいい感じに伸びるんじゃない。シャツ言っていいですか。はい。今このシャツ、今日つけてるシャツの、うん、この肩、まあ、T シャツもそうですけど、すべての洋服って肩に縫い目があるじゃないですか、うん、ここからが袖だよみたいな、手だよみたいな、うん、あるじゃないですか、うん、僕まだ肩のところでこの縫い目があるんですよ。ほぼ僕の洋服大体肩ラインがちょっと、何これ、鎖骨ぐらいのラインに来てる。まだ肩ですけどみたいな、うん、はい、はい、次行きましょうか。はい、はい、じゃあポーリーコーネームはちみつ二郎です。ありがとうございます。お題はスポーツ。僕は保育園の頃から浦添スイミングスクールに通ってたくらい、また水泳だ、泳ぎは歩くと同じくらい得意です。足が短いので泳ぎが速いわけではありません。そんな僕、最初に覚えた泳ぎは下まで潜ってジャンプして上まで来て息継ぎをするの繰り返し。わかるわかる、うん、実は最初浮くことができず足が届かないところは泳ぎませんでした、うん、プールの最初の一クラスは足場があり泳げたのですが、うん、先生が勘違いしては泳げないのに足場がない2クラスに移動、うん、僕は子供たちが泳いでる中で先生の後ろでガチで5秒溺れました。かわいい、想像したら。だからよ、ちっちゃいし、ちっちゃいし、アップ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 、やばい、うん、その時身につけたのが下まで潜ってジャンプして上まで来て息継ぎをするの繰り返し、うん、そこからクロールなどを覚え、トライアスロンなど参加するなど得意になりました、すごい、おー、すごい、下まで潜ってジャンプして上まで来て息継ぎをするの繰り返しがなければ、もしかしたら今僕はいなかったかもしれないです。死んでるってことだね、溺れて5秒溺れて死んじゃった、うん、ポリバのメンバーさんは最初に覚えた泳ぎ覚えてますか、教えてクリリンパっていうことです。ポリバのメンバーさんは最初に覚えた泳ぎは覚えてますか、うん、あっちもこのはちみつ二郎と一緒というかですね、この、うん、下まで潜ってジャンプして、うん、上まで来て息継ぎをする、これさ、うん、何回言わすんだと思って。3回書いてる、ね、3回書いてるんだよ。丁寧に、そう、丁寧に。でもこれやらんかった、スイミングスクールで。な、俺僕スイミングスクール使ってないです。アジも本当に背がちびなもんで、はい、届かないけど、うん、とりあえずふんって下まで足つけてふんって上がってジャンプしてやれみたいな、はい、手はもうこうやってバタバタしてから、はいはいはい、なんか苦しくなったりとかしても、これ最初にこれ覚えさせられたよ。やっぱそうなんだ、泳ぎよりも先に。ほー、うん、まあ、水に慣れるとかでしょうね、うん、水に入っても息はこうやって息はできるよみたいな、うんうん、息継ぎが大事なんだよっていうことですね、うん、そうそう。だから初めて覚えた泳ぎ何ですかだけど、泳ぎっていうかもうそういう、うん、もう基本的なあれだったな。まあまあそうかもしれないですね、スイミング、あのヘルパー、はい、ヘルパーだったあるさ、はい、あのスポンジの、はい、あれつけてバタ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 、あー、ビート板でバタ足したり。僕考えたらですよ、専門学校の時実習で、うん、ちっちゃい子供たち教えてたよ。あ、すごい。そうだよ。いやだこんな先生。どんな先生、俺。いやだ、絶対この水鉄砲ばっかり手でビンビンしてからやってたでしょ、絶対。やってた、やってた。あ、絶対いやだこんな先生。じゃあアシスタントですから僕。あ、すごい張り切ってそう先生。いや、おい元気出していこうみたいな感じですよ。あれやった、水面をバシ、はい次バシ。パシ、用意スタートって水面叩くさ、先生、こうやって。そうそう、やるじゃないですか。うん、僕、それあんまり、なんか、かっこいいと思ってなくて。うんうん、はい、はい、やだー
いやだ、聞こえにくいよ、それ。そうですよね。だって冗談だよ。あ、冗談なの。はい。いやだ、本当に悔しい。いや、うまいな、嘘。いやいや、嘘っていうか冗談じゃないですか。まあ、いや、本当っぽいよ、さっきの方の話も。でもですよ、このなんかスイミング教室に通ってる人たちすごく羨ましくて、ちっちゃい頃、うん、沖縄ってやっぱすぐ海があるじゃないですか、うん、僕やっぱ海だったんですよ、うん、何を覚えたかって多分立ち泳ぎとかだと思います、うんうん、で立ち泳ぎってちょっと工夫をすれば平泳ぎになるじゃないですか、うんうん、でそれからもう立ち泳ぎ平泳ぎとか、うん、でそこからクロールとか、うん、自然とできるようになって、うん、だけどバタフライとか背泳ぎとかってあんまやらないじゃないですか海で、うん、背泳ぎ絶対歪むんだけど浮くぐらいじゃないですか、うんうんうん、ねとかなんかカエルみたいななんかパイーン平泳ぎねパイーン浮いた状態で浮いた状態ですよ、うん、あれ恥ずかしいよね仰向けでカニみたいなしかも最初のうちさ地上でやらされてたわけコーチにこう水の中だったら分かりづらいから地上でみんなそれぞれフォームをテストするわけ、はい、平泳ぎもバタフライもデージハジーだよあれまあまあそうでしょうねはいこれもうみんな生徒がいるわけさ、うん、だからその前で一人ずつ立たされてやるわけ平泳ぎの練習もちょっと平泳ぎやってみて本当にあ上半身だけでいい上半身、うん、じゃあこんなしてからこんな状態じゃなくてこんなしてるわけはいあこれバタフライあちょっと邪魔ちょっと平泳ぎってばあいやこれさラジオで伝わらんさ伝わらないよ書いてこんなこんなして書くわけなラジオで伝わないからやらすなこんなこと2回もやるなはいちょっと面白いやしはいということでねちょっとポートリバーズ曲ワッター出るんで曲皆さん聴いてくださいポートリバーズで帰り道見て遠近法神そううずらが遠近法神遠近法だよお前が言ったお前るってどうする意味ない足が後ろ行ったらあっていうかやばちょっとツイキャス見てる人見といてくださいよ隠れてるの分かります完全に僕の肩でやばいよな肩どんだけでかいわすごい肩多分78センチぐらいなんか小人みたいやし足が肩乗り込む小人やしあこれも。どうか。ああ。一緒？うん、一緒だ。ああ、でも。そうだから内容が違うから、だからこれ言ってから自己化。うん。これから。あ、でもいいんじゃないですか。曲は曲でちゃんと流しましょう。うん、最後まで。はい。大丈夫です。任せてください。ちゃんと時間把握してるから。首が痛い。いきなり CM 行くかもしれんからさ。忘れる前に。はい。CM ですか？いきなり行くかもしれんからさ。もう一発の。ああ、いつもは52分ぐらい。うん、あ、そうなんだけど、はい、忘れそうだから、はい、いきなり行くかもしれんからさ。いや、CM っていう。嘘。首っぽき聞こえたの。今あち首鳴らしたわけ。ポキッポキって。今マイクがあるから。あ、マイクに首っぽきの音入るの。あ、じゃあ僕の指っぽき聞こえるか聞いてください。これ。あ、すみません、マイクこれです。あ、これ？はい、これで拾ってんだ。はい。どういうこと？
あのツイキャスはこれでいいですか。ツイキャスはそういうことね。放送中はマイクからのこれ撮るんですけども、あのオフトークはこれで撮るので。半年以上やっててこれぐらい別れようっていう話で、失礼しました。肩幅こ、肩幅こ、こ肩幅こさん。あーそういうことね。肩幅こさんだ、ね、笑うな笑う。肩幅こさん。あーちょーってことは今日もチルダ休みだから明日はチルダ空いてるのか。皆さんチルダ行きました？琉球チルダ。いつか水木金、あ木金土日空いてるってこと。じゃあ学生ってすごいね。うーんチルダってどういう意味？わかんない。それでは前から行きます、はい。ポートリバーズの人生はポリバケツ。はい、メッセージ読んでいきましょう、はい。今日のテーマはスポーツということで、はい、先ほど引き続きはちみつジロスさん、スポーツといえばスイミング、スイミングといえば海といえば海といえば、いえば、あ、これ全部いばって書いてるさ。本当だ。もう一回最初からいきましょうね。スポーツといえばスイミング、スイミングといえば海、海といえばビビビーチ、ビビビーチといえばワッターワンダフル、ワッターワンダフルといえばポートリバーズが2日目に出るってよ、やばいねやばいねっていうこと。カムシ、これ言えばのことじゃない？何語かな。言えばだ、言えばを A を省略してるさ。勝手に宮古の方言、どっかの方言とかかな。勝手に言ったんじゃない、はあ。初日はいとこと親戚の結婚式、うん、昼からと夕方から結婚式、すごいな。すごい。毎回モンパチフェスは2日間行くけど、まさかの初日行けないけど、うん、2日目行くよ。朝7時から列並ぶよ。モンパチフェス楽しみ、ポートリバーズも楽しみ。7時から列とかあるの？あれないんじゃない？あるの？あ、分からんけど。でもほら毎回行ってるっていうか。まあまあそっか、じゃあ並ぶんか。気をつけてね。すごい。あの朝ごはんちゃんと吉野家で取ってから行きなさいよ。はい、次の日仕事休み取ったし、お酒飲みながら騒ぐよ。あと4日楽しみ、うん。初日行けないけど深夜ビビビーチ行ってみようかな、うん。昨日も仕事終わりに行ったけどねって。ははいやいやいや、初日の夜ビビビーチ行ったら多分追い出されるはずよ。多分スタッフとかいるんじゃないですか。すごいね、7時から並ぶんだ。ほう、それ言ってたのかな。あちさ髪の毛カラーしてもらった美容師が朝から行くとかって言ってて、朝から並ぶっていう意味だったのかな。あ、やっぱあのこのあれだ、いやすごい、メインのいい場所を取るみたいなやつだ。うん、はあ、ね、そっかそっか、それまあ醍醐味だね、うん、ですのね。それも並ぶのも醍醐味。はい、はい、次行きます。いポリコネームゆいかさん、ありがとうございま す, いますこんばんは。3日前まで覚えてたのに明日休みだってことに今朝まで忘れてて得した気分のゆいかママです。そしてモンパチフェスおめでとうございます。少し寒くなってきたから風邪ひかないように気をつけてね。アーチもタツノさんもお腹出して寝ないように思いっきり楽しんできてください。ではスポーツといえばフィギュアスケートに影響されて、うん、明日はサザンヒルに行ってみようかと考えながら今日も美味しくお酒をいただきたいと思いますって。ありがとうございます。フィギュアスケート始まってますね。うん、お見れてない。あっち誰だっけ、いい感じ、羽生結弦さんとかね、うんうん、まあまあよくわからないですけど、真央ちゃん浅田真央ちゃんぐらいでちょっと止まってるかもしれないです今。何が立つの中でってこと、うん、フィギュア。いやでもちょっと難しそうだよね。僕スケートってやったことないんですよ、うん、よくさあの氷の上をさあんな細いのでさ、しかも滑るはもちろんだけどあっちスケートできないから回ってんだよ何回も。そして空中で飛んで何回転かして着地でよくこけないよなとか。そこだよ、この人たちは3回転とか4回転飛ぶじゃないですか、うん、回るじゃないですか、うん、飛びながら、うん、これって地上でできるのかな。あ、だから地上であのほらなんかこの本番の前になんかウォーミングアップとかしてるの見たら、はい、一応地上で飛んでるのとかたまに見るけど。でもう一個、うん、同じぐらい飛ぶのかな。飛ばない。どっちが飛べるのかな。うん、同じぐらい飛ばないよ。違う違う、じゃなくてどっちが飛べるのかな、う
リクと氷上とどっちが氷上じゃん絶対氷上が飛べるのかでこの勢いで、うん、スケートでこうあの助走して助走してその勢いでみたいな感じじゃない絶対そうなのかないやすごい不思議で例えばですよトランポリンとか何かがあったら、うん、ボーンって飛ぶじゃないですか、うん、それは分かるんですよ、うん、でも言った氷の上で、うん、あのスケート靴履いて、うん、飛ぶ、うん、じゃないですか、うんすごいなって思うんだよなだどっちがこれ誰か調べてってもらうんだから言ったら立ち幅跳びと走り幅跳びの違いじゃない、はい、走り幅跳びの方が絶対長いさはい記録はい立ち幅跳びってあ全然あっちフィギュアのこと分からんけどフィギュアスケート、はい、それぐらいじゃないから地上で飛ぶのが立ち幅跳びでこの氷上氷の上で飛ぶのが走り幅跳びがこの助走をつけてっていうなるほどなるほど、うん、納得はしないけど誰か教えてねはい次いきますポリコネームマンゴーマンさんありがとうございますありがとうございますこんばんはようやく秋冬物を着れる気温になってきた沖縄ですね早速、うん、今日のテーマスポーツですがやっぱりドッジボールおー斬新小学校の時によくやりませんでしたかやったやったあれドッジボールってスポーツなのかなスポーツあさみさんは内野でうまく逃げ回ってましたかあではでは週末のモンパチフェス楽しみにしてます念願の出演おめでとう久しぶりのポリバさんのライブ楽しみにしてまーすってありがとうございますお待ちしてますよあちよく走り回ってた逃げ回ってたあの背中スレスレにおイナバウアーみたいな感じで逃げ回ってたよおーおーギリギリで僕は一生懸命当てるのに必死うん、うん、あちキャッチができないから、はい、もう逃げるだけキャッチ怖い痛い突き指したことがちょっとボール拾ったりとかしたら強い人に入って渡して当ててもらうみたいなやつがああそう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 あのチームに一人ぐらいそういう人必要なんですよね、うん、逃げる専門で逃げる専門一応結構最後まで残るっていうああいいねいいねあっちもこっちにしてもあんなしてこんなして逃げれるから結局最後まで残ってっていう感じだったよ、はい、ずっといいっすね、うん、はいじゃあ次行きたいと思います、はい、ポリコネームみつさんありがとうございますありがとうございますこの間夜中家に帰る途中で財布を落としてしまいましたわお人生初やばいって思いながら近くの交番に行ったら他の交番に財布が届いてたカードもお金も全部そのまま入っていて超嬉しかったお礼したいのに名前を教えるのは希望していなくて放浪金もいらないんだってどなたか知りませんが拾って届けてくれてありがとうございます、うん、あ気をつけてくださいねでもよかったね、うん、本当に丸々俺丸々ないっていうことが2回ぐらい丸々ないことは2回ある2回本当にはい、ということで、まあ、テーマスポーツ、うん、スポーツはやるよりもどちらかというと見る方が好き高校の頃はバドミントン部でみんなが基礎練習してるときは隠れてて打ち合いの練習が始まったらこっそり合流してたまたバドミントンやりたい今やったら体なまって動けんはずねあモンパチフェス出演おめでとうコブラツイスト聞けるかな楽しみではではということですねはいありがとうございま す財布気をつけてくださいよもうなんかさバドミントンの話より財布が俺も気になった、うん、そうあちも関西に住んでる時に2回落としてしまっていい2回ともすっからかんでしたねそうなんだ、うん、はあ。いや本当にね、まあ、バドミントンもねちゃんと基礎練習はでもやらないとスポーツはいけませんでもちょっとさ想像したらさ、はい、インチキだよねこのミツさんインチキですね基礎練習の時は隠れてて逆を返せば顧問がちゃんと見張ってなかったんだろうなって思った俺は、うん、打ち合いの時に合流するってはいはい次いきます、ポリコネーム香頭2時50分さんありがとうございますありがとうございますやっぱりスポーツは野球とバスケと相撲ですねああいいね観戦も好きだしめっちゃいいもうあちょっと黙ってもらったらいいですか観戦も好きだしやるのも好きですね、うん、3つとも学生時代に経験してますよおお野球は最初の職場を辞めて進学した介護の専門学校で、うん、バスケは小学校4年から5年まで短っ相撲は中学3年の時に柔道部顧問に誘われて中大連で出場しましたおおすごい相撲はもう無理だが野球とバスケはまたやりたいなってスポーツマンだ香頭さん香頭さん僕とめっちゃ気合うかもしれん僕も小学校野球やってまして、うん、で中高大人までずっとバスケやってまして、うん、で相撲は幼稚園ぐらいからずっと見ていて、うん、トントン相撲とか紙相撲とかやって遊んだんでそっちそうそうそうなんで、はい、
まあ相撲もね、立つのも大好きだし、ね、今度はあのぜひなんか居酒屋で遭遇した時には加賀白さんと相撲したら面白いんじゃん。あ、いいっす ね勝った相撲でしょ。あのぜひ FM ギノワンに観覧しに来てください。はい、ぜひぜひ。そしてロビーであの遊びましょう。2人が相撲やってるのあっち中継するから。あ、いいっすね、いいっすね。はい、ということで、はい、じゃあ一旦曲いきます。ポトリバーズで Kiss Me Baby Baby。雑用バサミで産毛切ってる。チャラチャラ AKB 来ましたよ。へいへい、こんばんちーすってチャラいな。なんか、あーあと、チルダイの意味。ああ。ゆるくダイニングってことでまったりやってます。ああ、なるほどね。チルダイ。あの方言と英語のコンビネーション。あ、今この曲中なんであれなんですけど、皆さんあのポートリバーズハッシュタグ What a Wonderful World つけてたくさん希望です。よろしくお願いします。あ、これ曲中に言おうかな。あ、皆さん要は何が言いたいかっていうと、皆さん What a Wonderful World 2016ぜひあの2日間、まあ、どちらでもいいと思うんですけど、本当に遊びに来た方がいいよっていう、本当にお得。こんなになんかすごいアーティストの方々が来るっていうのがもう本当すごくて、本当ぜひぜひ皆さんあの土曜日も日曜日もすごい豪華な時間がある方はぜひぜひ、まあ1時間でも2時間でもいいと思いますよ。それでも元取れるんじゃないかなって思うぐらい、本当に絶対後悔しないと思います。のでハッシュタグ What a Wonderful World、 ハッシュタグポートリバース、ぜひぜひ拡散よろしくお願いします。結構人来るんですよね、多分。結構人来られるんですよね、うん、と思いますけどね。まあ、実際どんぐらいか、まあ、分かんないですけど、僕行っても行ったこと分かるかな。分かるし、分かるよ、多分すごい分かるはず。あ、キッサーだ。キッサーだ。絶対分かる。キッサー、くまモンみたいだが、くまモンは、あ、キッサー来たーってなる。前のライブの時ももしかしたら気づいてないかなとか思いながら。すぐ気づいた、すぐ気づいた。やばい、あんな入り口のとこにいたら分かるし。奥入ろうと思っても入れなかったんで。でもさ、やっぱ来てくれたらテンション上がるよ。うん、上がる上がる、うん、本当に知ってる方来てくれるとありがたいんで、そうそう、あのテンション上がるんで、うん、ぜひあのポートリバーズの時間に合わせて、ぜひポートリバーズを目の前でもう応援していただけたら、僕らがテンション上がりますんで、テンション上がってなんかもうね、ステージが落ちん、大丈夫、落ちかもしれんけど、祭りなんで。それでは行きます。2つのガイポートリバーズの人生はポリバケッツ。はい、メッセージテーマスポーツ、引き続きいきます。はい、ポリコネーム北島三郎さん、ありがとうございます。ありがとうございます。おお、お二人様ありがとう。北島三郎です。でもちょっとのことで言おうか迷ったけど、私は10月4日生まれです。なんだこれ、あさってだ。10月4日だから終わってるし、10月よ。10月終わってるよ。どういうこと、全然意味はないんだ。どういうこと、まあ、騙されたし。本当はコンビーフセンターさんですって書いてますけどね。はい、もう立て続けに行きたいと思います。ポリコネーム沖縄コンビーフセンターさん、はい、ありがとうございます。確かスポーツの語源は軽めの運動だったけどね。私は散歩の時に気づいたら宜野湾市か那覇市になっているくらいなので、自転車乗ったら何時間かも流してます。すごい。プールは12時間入ってたら
体がシワだらけになることが多々ありましたので、おじいかと一人ツッコミしてました。12時間泳げるの？でも私テトリス好きでスポーツ嫌いだから週 4,5 回ぐらいキックボクシング&総合格闘技のジムに行きます。へえ、これでおおと思ったでしょ、うん、でも私人を殴るのが嫌いなので大好きなサンドバッグを短くてもう1時間以上叩いてます。なので私は一人遊びのプロなので一人でボートゲームのカタンモノボリーっぽいのに最近ハマりました。本当は4人でやるのが楽しいらしいよ。なんだよ、全然もう全然意味が分からんけど、とりあえず立つのが噛みすぎて意味が分からないっていうね。いやこれ読めんぜまあなんかあの専門用語みたいなのがいっぱいカタカナが多いね。はい、うん、立つ第3弾ポリコネーム沖縄コンビニセンターさん第3弾ありがとうございます。ありがとうございます。今日の一言、適度の運動をしないと割ったビールバラになりますよ。追伸、私酔わないから飲まないけどね、まだフルーツジュースか牛乳が美味しいありがとうございます。ありがとうございます。沖縄コンビーフセンターさん久しぶりじゃない？そうっすかね。こんな人立て続けに あのボケをかましてくる感じね。全然スポーツの秋関係ないんだけどなあ、まあまあまあ適度の運動しないと割ったビールバラってことねあなんかあのこの辺もよくわからなかったのよ、ね、でも、うん、キックボクシングとかあっち行ってんだって、うんうん、すごいなんかスポーツ好きだ。本当かな？嘘じゃないかな多分嘘だと思う。12時間プールで泳ぐって本当かな？12時間泳いではいないんじゃない？水に入ってたらですから。プールは12時間も水に入ってたらやばくない？多分死ぬんじゃん。12時間はちょっと入りすぎじゃないですか。なんか宜野湾市から那覇市になってたっていうのは本当っぽいけどな。散歩しててすごいよね。それもすごい。自転車乗ったらああ何時間もわーっていくんだ。そうそう、だから、まあ、基本的に体を動かすことが好きなんだろうね、うん、本当であれば、うん、すごいな、うん、ということでね、はい、ありがとう、今日も今週もたくさんメッセージありがとうございました、うん、ありがとうございました、来週ですね、来週のメッセージテーマは一人遊びで一人時間、お一人時間ね、はい、一人の時何してますか、一人の時間どういうふうに過ごしてますかっていうことです。テーマ一人時間、メッセージお待ちしてます。そして、待って、はい、来週はゲストも来ます。あの太鼓を叩くダゾクっていうチームがあるんだけど、それの代表の知念秀人さん、はい、秀人が遊びに来てくれますので、はい、お願いします。ということでね、一旦 CM 行きたいと思います。はい、早まっちゃった。キッサーも顔がキュトンってなってたし、エンディングすんな、勝手に52分だと思った。いやいやいや、56分だって、何年やっとんねん。56分だって、はい、一人の時、なんか修理とかじゃん、ゲームとか。やっぱゲームするの多いんじゃない。お、急に動きも見た、ポケモンみたいなのあるでしょ。違う、矢印がいけない、でかくなるって回して、回してごらん。あ、わかりますよ、マック、あのこうバーって動かしたら、うん、あの矢印ここにありますよ、とかでかくなるんですよ。あ、そうなんだ、あ、初めて知ったぜ。9秒前おぉ7、6、5秒前、4、3、2、1。ボートリバーズの人生はボリバケツ。はい、ということで、ほらもうツイキャスお疲れ様でしたとか言われてる。お疲れ様じゃないよ、まだあちが勝手に、勝手にエンディングをしちゃった。今日カンペがこう時間を見えてなくてね、何回やってるんだっていう。そうだ、いつもですけどはい、ということでエンディングです。来週はねゲストもいるということでね、うん、そうです、うん、はい、再度、うん、打足打足太鼓のねチームがあって、すごい、うん、あの YouTube とかにも打足ってやったら見れるんで、あの打つ族、うん、英語でも打足アルファベットか、アルファベット、それの代表の知念秀人さんが遊びに来てくれます。あー、来週末かなになんかイベントがあるみたいで、その告知がてらに、おなので
まあ、1回ね飲んだことあるけどね、はい、うずらはいつ来るんかな。だからよ、うずらはいつ来るの。うずらはいつ来るんかな。ラーメントークしましょう。その時はラーメン、もうラーメン、もう一回ラーメンで行こう。そうだね、テーマは。そうだね、うずらが、うずらが来ると来るとすればね、うん、だけど来ないんじゃないかな結局。口だけベイベー、口だけ、口だけうずら。いやぜひねラーメントークしたいよね。したいしたい。もうこれはあの視聴者の皆様も聞きたいはずなんですよ、うん、本当に聞きたい、うん。まあ、沖縄そばもいいけどやっぱラーメン、ラーメン、このなんかちょっとラーメントークしたいな。したいっすね、うん。いやお来ましたよ、ラーメントークしましょうって言ったからよ。皆さんあの期待してくださいね。そのうち、うん、うずらが来ますから、ラーメントークしますから1時間。沖縄代表でしょ、ラーメン協会の。どうなんだろうな、ラーメン協会ってあんのか。カーネーとうずらとかじゃない。あ、カーネーとうずらゲスト面白いね。もうもうその時はもうあっちは喋らないで、ずっとラーメントークを聞きたいな、うん。そしてラジオ終わった後ラーメン食べに行くんですよ。いやいや面白いな。いいね、いいね。はい、ということでね、ということで、もう今日2日なんでね、あと3日で、はい、ワッターワンダフルワールド、うん、その2日目に私たち出るんで、もうあれだよね、楽しむしかないっていうか、もう楽しみしかないね。楽しみしかないです本当に、うん。こんな夢が叶うんだっていう、本当に本当に思ったな。本当によ。いやいや、うん、ありがとうモンパッチ、ありがとうモンパッチ。本当になんかね、もう初めましてのお客さんっていうか、初めてポートリバーズ見てくれる人たちも、なんか、うん、あ、なんかポートリバーズって名前だけでもね覚えて帰ってほしいね。ああいう人たちいたなみたいな。いや、できればですよ、うん、できれば、名前だけと言わず、うん、ご購入いただいて、まあ、物販もねやってますんで、物販のブースでやってるんで、今だから物販の準備とかも、うん、僕なんか自分なんかでやってるんで、うん、もうバタバタいろいろやってまして、うん、でもちろんこの練習もね、うん、しっかりやりながら。マネーのジャーさんとかいないからね。そうそう、マネーのジャーさん全然いないんで、だから自分らで、はい、頑張っておりますよ。はい、というわけで、うん、あれだよね、今日もねたくさんのメッセージもね、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。でもう一回言うけど、来週のテーマが、うん、はい、一人時間、一人時間、うん、たくさんメッセージお待ちしてます。一人で、一人の時間は 何してるよみたいな、何でもいいっすよ皆さん、うん、ぼーっとしてるでもいいしね。そうそう、ぼーっとしてたらちょっと危ないな。ぼーっとしてる人が多いんじゃない、実は。はい、ということで、うん、もう1時間終わりです。ワッタワンダフルワールドで会いましょう。楽しんできます。バイバイ。バイバイ。